食った食った。んじゃ、お先。あれ、どこ行くの？俺。腹いっぱい食ったら、ケツから出したくなるのが人の常ってな。汚い。こっちはまだ食べてるんだから、もっと配慮した言い方してよ。へいへい。悪かったよ。なんかオーレンって食べ終わった後いつもいなくなるよね。怪しいわ。ちょっと覗きに行ってみようか。そうだね。どんな悪行をしているか分かったものじゃないもんね。いや、さすがに悪行はしてないと思うけど、でも確かに気になるね。じゃあちょっとだけ覗いてみようか。ふう、年取るってのは嫌なもんだな。毎日こうやって体を動かしてないとすぐ錆びついちまう。錆びてる場合じゃねえ。こりゃ世界を変える旅なんだ。俺ももっと強くならねえと。よっしゃ、もう一丁やるか。はっ、やった。俺偉いな。一人で修行してたなんて。あかん、思ったのとちゃうかったわ。悪いことしてるとこ暴いて笑ったろう思ってたさかい、偉い罪悪感に襲われてうち困惑や。今回ばかりは私たちのゲスの勘繰りだったね。オーレンが戻ってきたらちゃんと優しくしてあげないと。せやな、今日はいたわってあげようか。ただいまった。オーポン、おかえり。体疲れてへん？肩もんだろか？お水用意しておいたよ、飲んで。は？どうした二人とも。別にいつも通りやろ。ささ、遠慮せんとここ座ってゆっくりしてってよ。温かいお味噌汁もあるよ、たくさん飲んで。なんだよ二人とも。怖えんだけど、一体何企んでやがる。ああ、分かった。怒ってるんだな。ユナちゃんが水浴びしてるのを覗こうとしたのがバレたとか、苦い野菜全部ミズラに振り分けたの気づかれたとか。とにかくごめん、俺が悪かった。あ、じゃあ着物こっち側持ってくれへん？あそこの木にオーポン吊るしたろう思うわ。そうね、逆さに吊るしましょう。3日は放置した方がいいかしら。笑顔でなんてこと言ってやがる。マジに縛らないで。逆さはやめて、放置は嫌だ。ごめん、オーレン、救えない。